どうも、てれんです。本日なんですけども、しゃぶりてじゃあでは作っていきましょうか。本日なんですけども、しゃぶしゃぶということで、以前やったのは3年前の宮崎県の津本さんに仕立てていただいた石垣台だったかな。その時なので3年以上ぶりですね。で、今回のしゃぶしゃぶに使っていきますお魚なんですけども、まあ大体どこのご家庭の冷蔵庫にも入っているであろう、はい、クエ。それと本当にたまたま冷蔵庫で寝かせてた赤ハタがおりましたので、今回この子たちも加えていきます。で、こちらの赤ハタに関してはもう頭と尾びれ、ここは外して、でエラも内臓も全部中は抜いてあって、鱗のすき引きまで終わってるところですね。ですので特にもうすることはないとして、今回のこちらのクエのまずは鱗をすき引いて、でお頭残しのエラ内臓をガポッと抜くところまでいきます。ちなみに真面目な話、なんで急にクエが出てきたかと申しますと、現在撮影日的には9月の20日なんですけど、たまたま釣りをしてたら釣れちゃったんですよね、42センチのクエが。つまり何が言いたいかというと、てか釣れたてのクエめちゃくちゃかっこいいっすね。もうお写真で失礼しますけど、模様がはっきり出てめちゃくちゃかっこよかった。ちょっとクエ釣りにはまりそう。そんな簡単にできる釣りじゃないんですけどね、クエ釣りって。でもそのくらい貴重な経験ができました。よっしゃ、ならばまずはこちらのヒレの切除ですね。ちょっとこの後すき引きするときに邪魔なので、あとどうしてもこのヒレのところの皮からヌルヌル成分がね出てきますんでね。で、特に尾びれも使う予定はないので今回は切っちゃいます。で、このカットした時に背びれとか魚はね物によってはすごく鋭いので、配達員さんが誤って手を刺さないようにしっかりと厳重にくるんでから捨てましょう。で、ここから鱗をすき引きしていくんですけど、毎度のことながら僕のおすすめはこういったペティナイフだったりとかフルーツナイフだったりとか、こういう小さい包丁が僕のおすすめです。もちろん上手い方はこういった柳だったり勝負だったり筋引きだったり、こういった包丁でさーっといかれるんですけど、あくまでこれは僕の持論なんですけど、こういった大きい包丁でやろうと思うと大体この辺りから始まるじゃないですか。ここからこの距離があるじゃないですか、手と。それと比べてこういう小さい包丁ってここで始まるので、たったこれだけの距離しかないから、こうより感覚が伝わりやすいというか、ちょっとなんか包丁の角度変わったなっていう時にすぐ気づきやすいのが僕はこっちなんですよね。だから僕大体こういう大きい柳だったり勝負だったりを使うと皮切って身までえぐっちゃうんですよね。もっと上手くなればいいだけの話なんですけど、まあでもとりあえずそういった理由で僕はこの包丁をおすすめしてます。で、まずすき引きは基本左から右に行くので、尻尾側に一発、っていうか後で尾びれ切ればよかった。じゃあまず一発きれいに皮目に入ったところで、この身に対して包丁のこちらの面を身にペタッと、もうこの身にペタッと当てるこの角度、しっかりと面が当たっていれば基本的には皮貫通しないので、しっかりと面をピタッとくっつけたまま、上下にスコスコスコで、僕みたいに自信がない方はもう結構な頻度でこれをペロッとめくって、皮ちゃんと切れてないね、大丈夫ねってことを確認して、もう一回スコスコスコ。で、こういう要領で僕はやってます。もう不安な時はもう何回も何回も確認すれば OK です。で、それからこの左手が結構大事で、ずっと尻尾のこの辺持ってるとこのクエ自体がグラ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 してすごくやりづらくなるので、僕はだいたい今すき引きしている近くのところを僕はこういう感じで持ってます。こうやってクエが動かないようにしっかりとホールドしてあげて、はい、こんな感じで、やりづらいのがこっちのまな板の手前側なんですけど、このまな板のここが邪魔で角度が変えられなくなるので、クエ自体をこっちに持ってくる。で、この状態だと当然下にポロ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 鱗が落ちるので、下にビニール袋を引くなり何か対処していただければ。僕はいつもキッチンペーパーをね下に引きますけど、こ
この辺ぐらいからもう自分が座りながら、てか膝をつきながらやってあげると視認性も上がると思います。で特にお腹のところはたわんでたりもするので、変に力を加えると身切った、はい、今こういう感じで身を切っちゃったんですけど、こういう風になっちゃうので、ゆっくり丁寧に丁寧に。今の僕のは完全なる反面教師です。では片弁終わったら次反対側、同じことの繰り返しなのでちょっと省略。でここからはエラだったり内臓だったり、そういった綿を出していきますので、この時ご注意いただきたいのは、クエってまず歯がめちゃくちゃ鋭いのと、なぜこういった歯ですからね、もうめちゃくちゃ痛いので、ここにご注意いただくのと、この子だったりとか赤旗だったりとか、そういった旗系の魚ってこの後見えますけど、エラがすごく痛いんですよ。そのエラを手でガシッと持つとめちゃくちゃ痛いので、そこだけご注意ください。で今回お頭付きですので、まずはエラ豚パッカーンからの、ここの膜、これですね、これを左右ともに、まずは膜を破って、危ない、僕の針が。では気を取り直して、エラ膜を切ったら次顎の付け根、はい、ここ、そこをカットして、するとその奥にこのエラがいっぱい集まっている、ここの集まりがあるので、はい、カットしてあげて、この時に手で持っちゃうとこれすごく痛いのでご注意くださいね。そしたらあとは釜のど真ん中から包丁を入れて、はい、肛門まで。わ、すげえ。こんな脂乗る ?42 センチよ。もうこの子だけで動画撮ればよかったって後悔するレベル。はい、とりあえずカッパッと開いたら、もう一点、ここにエラの付け根があるので、具体的にはここですね。ここをハサミなんかでカットしてあげれば、はい、エラくワングワン。あとは余分な膜とか筋なんかをちょっとお掃除してあげれば、はい、エラ持って、せーの。はい、これでエラと内臓をゲット。で、そんなに脂乗ってないやろうと思ったんですけど、結構内臓脂肪ついてますね。ちょっとびっくり。で、いつものことながら、こちらは紳士淑女のたしなみですね。胃袋。心臓ちっちゃい。やっぱあまり動かないから心臓ちっちゃいんですね、クエってね。前も同じことを言った気がする。はい、肝。その他もろもろはポイ。あとはこちらのクエ本体のこちらの浮き袋。一応ここも食べれるんですけどね、今日はいいや。あとはこの下に見えてる黒っぽいところ、ここちょっと傷つけて、ここをブラシなんかでガシャガシャしながらちょっと水洗い。あとは拭き取って、で長いこと熟成させるならこの腐敗しやすい目とかはね取った方がいいんでしょうけど、今回ちょっと盛り付けにこのお頭使いたいなと思うので、その時目がなかったらさすがにホラーなんでね、今回目はつけっぱでいきます。では中に綿詰めて、綿というかキッチンペーパーで、キッチンペーパーぐるぐる、もう親の顔より見た光景ですね。でラップ。ではこちらをせーの。はい、これで1週間経過。この中のこのキッチンペーパーに関しては途中で4日目ぐらいかな、1回だけ変えました。はい、それではレッツご開帳。身のブヨブヨ感もなく、変なヌルヌルもなく、そして色もよく、当然のことながら、クエの香りがする。クエって独特の香りありますよね、この香りで。結局のところお頭も使おうと思って目は残したんですけど、やっぱ1週間も寝かせると目は結構白く濁りますね。そもそもが1週間経った頭を盛り付けに使うのはなかなか無謀だったかもしれないですね。これも経験ということで、そうしましたら釜下ではなく釜上で
まずはこのエラからこの角度でスコン。反対側もこう流れているのに合わせてスコン。するとより包丁がここで動かしやすくなるので、あとはこちらを開いていただいて、だいたいここかここかここぐらいのどこかお好きな関節を決めていただいて、僕は今回この関節にしようかな。この関節にスコン。ちょっとヒレの骨が邪魔。はい、これで頭ゲット。で、続いてカマはカマでちょっと僕はお夜食の塩焼きにしたいので、もともと腹びれがあったところと無駄びれがあったところを結んで、ちょっと身がもったいないのでまっすぐストンじゃなくてちょっと寝かせて、より身が残るようにスー。ここまでいくとここに人間でいうあばら骨が1本ここに挟まるので、これを包丁でスコン切ってあげると、ちょっと宅急便が来たのでもう一度。はい、腹びれと胸びれで1本。あとは腹びれを外してあげればカマゲット。そしたらいつものごとく、はい、三枚おろし。やべ、下に入った。あ、うまっ。はい、これで三枚おろし。あとは腹骨すいて、もうこの辺くらいまでしかないので、僕はここで落としちゃって、ここはここでもらう。クエトロ。こっちの上身も同じく、はい、腹骨すいて、はい、クエトロ。で、まず一旦この状態でクエは終了。じゃあ続いて赤旗。身の張り良好。身の色良好。変なぬめりなし。さっきと同じく釜外して、で3枚におろして、はい、3枚おろし。ほんとこういった根魚系って身が少ないからですね。頭が大きいけど、できるだけ残したいですよね、身はね。じゃあ腹骨すいて、はい、これで赤旗も終了。というわけで、美味しい根魚2種の準備が終わったわけですけども、ちょっと物寂しいですよね。そしてちょっと少ない。こういう時は、だいたいどこのご家庭の冷蔵庫にも1匹は入っているであろう。この子たちも追加していきます。一応この子たちは購入してから5日ほど経過してるんですけど、もう買ってきてすぐ内臓は抜いて、でクエとかと同じように中にペーパー詰めて、でラップぐるぐるで5日間です。でちょっとまな板に乗らないので、程よいところでまず真っ二つに、ちょうど肛門の下あたりかな。そしたらまずは頭側から
でこれ有名な話ですけど、タチウオって口の構造上、今ここにちらっと見えてますけど、この下の歯、一見するとこの上の歯に注目しがちですけど、この下の歯、この歯が閉まった時に出っ放しになるんですよね。はい、こんな感じで。ですので頭を触ろうとしてこう手が歯にふわっと触っただけでまるでカミソリのように指ざっくりいきますので、タチウオを扱う際はちょっとかわいそうですけど、目をこうやって持ってあげると安心かと思います。めちゃくちゃ鋭いんでね。そうしましたら今回はカマは特には使わないので、こちらのカマ下、こちらから1本ズドン。はい、これで頭ゲット。でタチウオを下ろす際、もうちょっと細い3本指とかであればもう大名でさーっといっちゃうのが早いと思うんですけど、今回5本指クラスで結構立派なので、しっかりと本おろしで。さばき方は普通のお魚と一緒。気をつけることがあるとすれば、タチウオそんなに骨硬くないので骨貫通しないようにちょっと手加減としては優しめに。で身が薄いので、できれば出刃包丁よりも僕はこういった薄刃の包丁の方がさばきやすいかなと思います。でタチウオは意外とさばくのめちゃくちゃ簡単なので、ゆっくりとやれば骨がコツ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 って当たるのがすごく気持ちがいい魚なので、皆さんもぜひ。でタチウオはここから背骨がこう三角形にもりっと盛り上がっているので、なのでこの三角形になっているところの骨の上をスーッとまず1本。今三角形の頂点に決めて、そこから先は上。これでしっかりと骨の上まで決めたところで、はい、1枚。タチウオって本当に綺麗にさばきやすいんですよね。魚さばくの上手くなったかもって思いますよ。でこれで3枚おろしまで完了。で結局クエの頭盛り付けに使おうと思ってたんですけど、クエの頭お出汁に取ろうかなと思ったので、盛り付けに使う頭はこちらのタチウオにしようかなと思います。この子だけ。他はちょっと1週間の熟成やりすぎたかな。ちょっと生臭いのでこの子たちはバイバイ。で実際のところタチウオの頭を盛り付けに使うってなかなか奇行なんですけど、誤ってねお客様がここに触ったら絶対手怪我しますんでね。だから絶対しないと思うんですけど、まあここは我が家なので。で一応こちらのタチウオもうエラは抜いてあるので、もうこのまんまで OK。 でこれからタチウオの腹骨をすく上で、まずここ全然骨はないので、ここはもうちょっときれいに洗ってあげればノンストレス状態。ただ本来取るべきお腹の膜、内臓に触れていた膜、あれもこちらついてきちゃうんですけど、ちょっと身が薄くて取っちゃうと身がなくなるので、ここは僕はちょっと強めに味をつけて料理に使ってあげることを僕はおすすめします。で残り腹骨がもう腹骨なのか血合い骨なのかよくわからないぐらいの小さな短い骨がちょこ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 っと入ってるだけですので、それを取ってあげて、はい、これでノンストレス状態で、こちらがお尻側なんですけど、もうお尻側には全然骨はないので、もうこのまんまで OK です。それではこちらのタチウオも盛り付けの時まで冷蔵庫でバイバイ。ではここからは今回のしゃぶしゃぶに使っていくスープですね、こちらを取ってまいります。で今回出たアラの中で良さげなところをちょっとピックアップしてまいりました。正直なところクエだけのお出汁取りたいなとも思ってるんですけど、でも今回せっかくねタチウオくんたちも来てくれましたんでね、のけもんにするのはちょっとかわいそうということで、まずはタチウオの中骨。僕はいつもこの背びれ、ここどうしても臭みが出るので僕はいつも切っちゃう派です。で今回はタチウオなのでスパスパ切れますけど、結構骨が強い系のお魚の場合ちょっと骨をパキッとしてもらうと
ここで骨の分かれ目があるんだなっていうのが多分分かると思いますので、この子で言うとこの縁側のこの赤いラインと白いライン、この中間がちょうど分かれ目ですんで、ここに一発包丁をスーッと入れてもらうと簡単にこう分かれますので、こっちをバイバイしてもらってこっちをお出汁に使ってもらったりとか、なんかこう臨機応変にやっていただければと思います。じゃあ続いてクエの頭、ちょっと刃の厚いものに変えてもらって、でクエの刃はマジで痛いのでキッチンペーパー等でしっかりと手は保護していただいて、頭のドセンターにまず一発、そしたら口の中に包丁をグッと入れてもらって、包丁のこの峰が当たる顎のところを支えて、あとはこのテコの力を使って頭のドセンターに入れてあげればパッカーンで、こう割るとパキッと割れますので、割れたらあとはその割れたところから刃を入れてもらうと何のストレスもなく割れると思います。これでなし割り完了。あとはざるに並べのお塩を右手に持っていただきの、僕はいつもこの握り拳の中のここからで僕はいつも出してます。で全体にうっすらと振り塩でひっくり返して、はい、改めて振り塩で、一応こういった頭とかカマとかこういう皮がついてるものは皮を下にして、この状態で10分から15分ちょっと臭み抜きですね。それでは15分経過いたしました。そしたらここにお湯ダバー。本当はお鍋でさっと湯がきたいんですけど、ちょっと今回は時短ということで、そしたら冷水にとって、あとは表面の汚れをさっと落として、鱗に関しては後ほどこし上げるので、まあそこまで神経質にならなくてもぐらいの心持ちで。それよりも気をつけたいのはこういった血合いの汚れですね。こういったところはきれいにしながら。では昆布を一晩戻したお鍋に、はい、ガラたち投入。で今回はお上品なお出汁は一切目指してないので、もう煮出しやすさ重視で、冷たい状態からお酒を2回しほど、いや3回し。僕は最近煮出す前に1回と煮出し終わった後に1回の計2回入れるのにハマってます。今加えたまだ冷たい状態でのお酒は、このアルコールが飛んでいく時に魚が持っているトリメチルアミンっていう臭み成分をアルコールが一緒に引っ張ってってくれるので、俗に言う強沸って言われるやつ、その強沸で臭みを抜いてほしいので今加えてます。で最後に加える分は香り付けですね。牛尾汁のようなお酒のいい香りがするように加える感じです。はい、では着火。そしたらもう沸いてくる頃合いなので、はい、昆布回収。この後一緒に煮込んでもいいんですけどね、ただもう一晩漬け込んでだいぶ冷たい状態で出る昆布のお出汁はもう十二分に出てますんで、もういいかなということで、もう別にクエとかタチウオの骨とかと一緒に一番最後まで寄り添ってあげても全然いいと思います。それはそれで昆布の香りがすっごい出ますよ。そしたらこの骨からのアク、それから固まった血、あと昆布のぬめり、こういったものを掃除していきましょう。ではあとはこちらをどんだけ煮出すかなんですけど、正直もう一煮立ちしたこの段階でもう美味しいです。もう昆布のお出汁がしっかりと効いているので、ほんのりとクエとかハタとかタチウオとかの香りがして、これでも美味しいんですけど、せっかくの骨なので存分に煮出してあげたいということで、だいたい40分ぐらいこういう風にふつふつ沸かせながら煮出していくと、もっと白濁としてきて、試飲した時に唇がペタペタするくらいまでこのコラーゲンが溶け出してくるので、そのくらいまでいきます。多分その頃にはもうタチウオの骨もボロボロになると思いますけども、それでは30分40分後に移動。というわけで1時間半ほど経過いたしました。いい感じに濁ってくれましたね。さっき味見したんですけどバカほどうめえっす。そうしましたらこちらを、はい、ざるでこして、
小さな骨の破片とか鱗までケアされたい方は、ここにこういったリードペーパー1枚かましてあげてください。特に小さなお子さんとかね、召し上がる方は。あとはこれに味をつけていくわけですけど、せっかくのいいお出汁ですんでシンプルにいきたいということで、塩、薄口醤油、酒、みりん、これだけでいこうと思います。それでは今回の分量をせーの、こちらから適量 50cc、170cc、80cc、 一応比率としましては20対1弱2、1ですね。だいたいおでんとかが20対1対1対1だったりしますんで、おでんとかよりも全然お醤油の香りは優しくしてあるし、お酒がグッと入ることで牛尾汁感、あれがより際立つと思います。こうお酒の香りがふわっと香る感じで、ちょっとお醤油が控えめなので、あとは塩分をお塩で調整っていう感じです。そしたら全部を合わせて、これでしゃぶしゃぶスープ完成。ちょっと味見してみたらちょっとみりんが強かったですね。みりんちょっと減らしてもいいかも。でこちらに今見えておりますのが、先ほどのだし殻に新しいだし昆布を刺して、で今バッカバカ炊いてます。でこちらは今回のおだし、こちらが煮詰まってかさが減った時用の継ぎ足し用のものですね。煮出し時間はだいたい1時間くらいで。それではここからは今回のしゃぶしゃぶ用のお野菜だったり、あしらい用のツマだったり、その辺をサクサクっと参ります。ここは何かアヒージョにするなり、皆様それぞれお使いになられてください。今日はなんとなく縦でちょっと太いですが、じゃあこちらも縦で。やっぱかつらむき難しいわ。このくらいの幅ならいけるんですけどね。じゃあ最後、みょうが。この外っ端の色味が気になる方は剥いてください。僕は全然気にならないのでそのまんまいきます。でみょうが結構主張が強いので、今回に関してはこういう1個の大きな塊だとちょっと食べた時にびっくりするかなと思って、でなおかつ逆にこれを細かい千切りにするとちょっとポロポロして食べにくいかなということで、今回はまず一発ストン、ちょっと回して、ここで一発、またちょっと回して、はい一発。今回はこんな感じで切って、
この1枚とまではいかないけどくし切りみたいな、ちょっと小さくなったけどバラバラにはならないみたいな、こんな感じでカットしようと思います。では今更ながら大根から始まりこのみょうがまで全部辛みだったりとか余分なえぐみだったりとか、あとはパリッとさせるっていう意味も含めつつ、だいたいお水の中で10分、あとは水気を切ればというわけでお野菜の準備終了。ちなみに大根の先端部分はちょっとねじりむきっぽくこういう感じで皮だけ剥いてタチウオの頭の台にしようかなと思います。はい、次ではここからはお魚関係を、しゃぶしゃぶ用に引いてまいります。まずはタチウオ、ちょっと縁側部分が変色しちゃってちょっと見た目的によろしくないので少し外します。で一発目は捨て作のでは続いてクエと赤ハタで、今回そんなに魚体も大きくないので多分血合い骨抜けるはず。抜けますね。じゃあ今回は血合い骨は抜いちゃって、こうすればねこの血合い部分まで余すことなくいただけますんでね。で当然クエは皮がめちゃくちゃ美味しいので皮付きではい、一皿目完成。なんか夏から秋に切り替わる感じでなんかいいですね。そして今から作っていきますのが頭悪い盛り付けですね。はい、タチウオ一本盛りで、こちらがザク盛り合わせでは、一応しゃぶしゃぶはこれにて終了なんですけども、この辺がクエの捨て作の部分であったりとか、あと赤ハタこちらも1枚残っていたりしますので、あとこっちがタチウオね。実は僕の中ではここからが本番なんですけど、ちょっとこちらのお魚3種を使いまして油物盛り合わせというか吹き寄せに近いかな、ちょっと一皿作らせてください。よし、それでは参りましょう。さあ行くぞ。でこの吹き寄せっていうのが季節の食材のお煮付けであったりとか揚げ物であったりとかを1個のお皿にギュンとまとめたものなんですけど、だいたい秋のものが多いですよね。だからさつまいもの吹き寄せとかってなってくると、いろんな種類のさつまいもをいろんな種類の揚げ方で揚げて一皿にまとめて、こう色とりどりのさつまいもが並びますよみたいなものが吹き寄せです。で今回はそれをクエだったり赤ハタだったりタチウオだったりこういったものと、あとさつまいもなんかもあるのでそういったものを合わせようかなと思います。でまずはクエのこちらが捨て先の部分ですね。もう皮はさっき引いてあります。こちら今から当たるのでこうすりつぶしやすいようにちょっと細かく。で続いて赤ハタでちょっと血合い骨を避けて、今回はこちらの背中側、つまりお節を使っていきます。
で今回のちょっと余ったタチウオ、こちらを後でこう折りたたんであげますので折りたたみやすい大きさに。で今回の付け合わせのお野菜は2つ、さつまいもの紅はるかとバターナッツかぼちゃ。さつまいもはもう表面きれいに洗ってあります。でバターナッツかぼちゃ、種がここにちょこっとあるだけで、あとはもう全部果肉ですんで、どこをどう使ってもらっても全然構わないと思うんですけど、とりあえず半分に割りますか。まずくびれで一発落としので、種部分を半分に割りので、バターナッツかぼちゃ、皮は柔らかいのでもうそのまんま素揚げでも全然皮いただけると思うんですけど、ちょっと他の揚げ物がちょっと衣強めなので顎が疲れないようにちょっと今回皮は剥こうかな。ちょっとでもちょっと食感を抑えるために。あとは食べやすいサイズ感にカット。ではあとこちらは素揚げするだけですんで特にすることはないとして、こちらのクエ、赤旗、タチウオ、ここを揚げる直前までいきます。この順番でいきますね。それでは本日のクエの油物、こちらに使っていきます材料たちをせーの。こちらから白身魚、大和芋、お塩、お酒、卵白、片栗粉、昆布だしで、今回の分量がこちらから 50g 大さじ1、少量小さじ1、多分3分の1個分ぐらい、小さじ1適量です。でこちら余った分の卵白も後ほど使っていきますので捨てないようにしてください。で昆布だし、これだけの量を作るのにわざわざ取るのめんどくさいなって方はちょっと荒技ですけど、こういう小さなカップに塩昆布ちょっと加えてレンチンしてあげると簡単に取れますよ。ただ塩分が入りますのでそこだけご注意くださいね。よし、そうしたらまずはすり鉢に白身、今回はクエ、これ普通のタイでもエビでもイカでもいろんなもので代用できます。今から作ろうとしているのは新庄ですね。新っていうのがお魚のことで、ジョっていうのが山芋のことです。まずはこちらの白身にお塩で細かく当たっていきます。ちなみに先にお塩を加えたのはハンバーグ作りの時とかと同じように、このタンパク質と反応してより粘りが出やすくなるので、そのために先に入れてます。ねっとり、それからもっちりとしてきたところで他の具材たちを加えて、うわめっちゃ入った、まあいいや。はい、再度混ぜ合わせていい感じに合わされば完成で、本来はこのくらいの柔らかさまで昆布だしで伸ばしていくんですけど、卵白いっぱい入ったのでなんかいい感じになりましたね。今回昆布だしはお役ごめんで。そしたらお湯をご用意いただいて、この種を左手の中へ、あとはこの手のひらの中からニュッと、これをスプーンを一度お湯にくぐらせると滑りが良くなるので、ニュッと出たものを受け止める感じ、これをお湯にちゃんぽん、いわゆるガン取りと言われるものですね。でこの後衣がつくので一口サイズよりもちょっと小さめに、イメージ的にはお弁当用のミートボールぐらいの小ささ。あとは 2,3 分優しく湯がいて、湯がき終わったらとても柔らかいので優しくおか揚げ、本当にポワポワなので、これをお吸い物汁だったりとかに加えればもうそれこそクエ新庄になりますね。では続いてがこちらの赤旗、こちらはまず一度幽庵漬けにしていきます。その幽庵漬けに使っていきます幽庵漬け地、そちらの材料たちをせーの。こちらから濃い口醤油、お酒、みりん、柑橘で、今回の分量がこちらから1対1対1対適量ですね。この幽庵漬けっていうのがこちらの醤油、酒、みりん、これを1対1対1の同割りで合わせて、でそこに今回はヘベスですけど、すだちとかみかんとかかぼすとか柚子とか、こういった柑橘を加えた漬け地に漬け込んだものが幽庵ですね。これを焼くとよく効く幽庵焼きっていうものになったりします。ではこれらを全部一度合わせて、ちょっと忘れごと、ちょっと一度こちらを沸かしてきますね。もう面倒くさいので電子レンジでお酒とみりんのアルコール飛ばしです。
では粗熱をしっかりと取ってから、へべすも絞って、そうしたらここに、赤旗を加えて、目安としては最低2時間以上。しっかりつける方は丸1日置いたりしますよね。今回は2時間、ちょっとこちらで漬け込んでいきます。では最後がタチウオ。こちらはくるみ味噌の挟み揚げにしていきます。ですので今回のくるみ味噌に使っていきます材料たちをせーの。こちらから赤味噌、卵黄、お砂糖、お酒、くるみで、今回の分量がこちらから 50g2 個 20g30cc 適量。今回まずはくるみ以外のこちらの4つの材料を使って玉味噌と言われるものを作って、でそこにいったくるみを加える形で作っていこうと思います。ですのでまずはくるみ以外の全てのものを混ぜ合わせて、でまだこの段階だとシャバシャバだと思うんですけど、この後湯煎していきます。湯煎すると卵に火が入って卵が固まるので、ハンバーグのつなぎのようにこれがもうちょっともったりとしてきます。こちら塩分が結構強い赤味噌を使ってるので今回この分量なんですけど、もうちょっと塩分控えめ、そして甘みの強い白味噌とかを使われる場合はもうちょっと分量が変わってきます。よし、じゃあもう玉味噌はいい感じですね。こうなんていうかだれてこない感じに。そうしたらから入りでもいいですし、ちょっとごま油垂らしてからでもいいと思うんですけど、僕はもうそのまんまくるみをから入り。で部分的にこんがりとしてナッツの香ばしい香りがしてきましたら、ちょっとだけ粗熱を取って、でズップロックに入れて、あとはこちらと合体で、くるみ結構水分持っていくので、ナッツなのであんまり湯煎かけすぎてドロッドロにしちゃうと多分動かなくなるので、湯煎はほどほどにこの程度で。はい、これでくるみ味噌完成。あとはしょっぱくない程度にくるみ味噌をのせてタチウオで挟む。これであとは衣を打って揚げるだけで、この夏の時期に余っちゃったそうめんなんかがあるご家庭の方はちょこっとそうめんを取っていただいて、今回はちょっと長すぎるのでここだけカットしようかな。ちなみにここはここで食材に卵白をくぐらせて、これを衣にして揚げると身の揚げっていう和食の料理法ですね。でこちらの方は両端に海苔くるんと巻いていただいて、で端っこは水でピタッとくっつきますので、これ結構な粘着力があるので、おそらくうわ海苔めっちゃ便利って多分皆さん思われると思います。はい、これで準備完了。それでは揚げていきましょう。今回の揚げ油は太白ごま油の無焙煎の方、そちら3から4に対して焙煎タイプを1、低めのいい温度ですね。このくらいの低めの温度帯でまずはあしらいのそうめんで、こちらのそうめんを揚げるにあたって意外と油の中で自由に融通は効きますので、そんなに慌てることなく、まずは油にポンと落としてもらったら形を決めていただいて、あとは全体がカリッとなるようにこの束ねた部分とかもしっかりと揚げていただいて、そしたら泡も出てこなくなったタイミングで揚げていただいて、これで完成。そしたらまずこちらのクエ新庄から衣付けに参ります。ご用意いただくのがこちらの乾燥湯葉。こちら普通にネットでも購入できますし、意外と大きいスーパーの乾物コーナー、特に農産の乾物コーナー、そこに売ってたりします。こちらをあまり細かく粉々にはならない程度にちょっと割っていただいて、だいたいこんな感じで、そしたらここで卵白、この卵白にクエ新庄をくぐらせて、で湯葉の衣の中へしっかりと衣をつけてから、でこういった風に乾燥湯葉を使って揚げる揚げ物のことを冬至揚げって言ったりするんですけど、東の寺とかあえて冬至っていうのがこの湯葉のことですね。確か
で、僕本来こういった乾燥湯葉を使うイメージだったんですけど、なんか普通にお豆腐コーナーとかで購入できるような生の湯葉、あれを巻いて揚げるものも湯治揚げって言ったりするんですよね。とりあえず湯葉を使ってれば湯治揚げみたいな感じだと思います。秋のお料理ってかなり湯葉を使うイメージですよね。実際作ってても秋だなって思います。でこちらも全部火は通ってますので、衣がカリッとなれば完成。そしたら続いて赤旗の幽庵漬け。こちらは道明寺揚げにしていきます。道明寺揚げっていうのがこの道明寺粉、もち米を一度蒸してまた乾燥させて、で粗挽きにしたものが道明寺粉です。元はお米ですね。こちらが結構歯ごたえ強いので、結構カリッカリになるので、個人的にはこれを全面にまぶすというより、僕は一部でいいかなって思うタイプなので、こちらを皮面にこのくらいつけて、でそれ以外のところに片栗粉、甘鯛の鱗揚げみたいな感じですよね。では道明寺粉が剥がれないように優しくいってらっしゃい。ただ表面がカリッとすればこれで揚げ終わり。お醤油やみりんが入っているので焦げやすいのでご注意ください。で最後タチウオ。こちら普通の市販の天ぷら粉を溶いたものです。ここに卵黄。普通の天ぷら粉と比べてこういった卵黄をしっかりと効かせるのを金ぷら粉って言ったりするんですけど、今回他の食材たちとちょっと色変えようかなっていうことで金ぷら粉でいこうと思います。そしたら全体に打ち粉。こちらはさっきの片栗粉ではなくて、こちらは小麦粉ですね。で基本お魚関係って高温の油でさっと天ぷらにするんですけど、あまり高温すぎると揚げた時の衝撃で衣が剥がれちゃいそうなので、ちょっと優しめの温度帯から165度ぐらい、このくらいではしっかりと挟んで、今回の金ぷら粉にたっぷりとくぐらせて、いってらっしゃい。まずは形をキープ。あとはゆっくり離す。あとはお野菜の素揚げなんですけど、こういったものがあると可愛いですよね。開花宣言。こちら麺を束ねたものですね。いってらっしゃい。はい、こんな感じでお花が開くんですね。あと本当にうっすらとだけ片栗粉を打ったお野菜、いってらっしゃい。ここに文字をで柑橘添えてもみじ。はい、これで秋の吹き寄せ完成。はい、というわけで、はい、これで秋のしゃぶしゃぶセットの出来上がりです。では実食編へゴー。というわけで無事に完成しました。秋三昧。個人的にはこちらの吹き寄せの盛り付けがうまくいったのがよしって感じ。てかこういったなんちゃってお料理屋さんごっこをすると毎回思うんですけど、日本料理とか懐石料理が高い理由がわかる。一個一個への仕事がすごく多いんですよね。なんていうかメインの例えばステーキ1個ドーンとかっていう感じじゃなくて、こういう細々としたものがギュッと集まってるのが懐石料理だったりするので、そりゃ値段も上がりますよねっていうお話。趣味でやる分にはすごく楽しいんですけど、お店の方大変やろうなと思います。よし、ならばいただきます。じゃあ初手安定の乾燥防止ラップ。なんか毎回これしてる気がする。というか魚と目が合うのが怖いって方おりそう。ちょっとタチウオくんにはちょっと立ち退いてもらおうかな。よし、この子は今晩の荒炊き。五臓六腑に染み渡る。じゃあちょっとこの後の顔の高さで火を扱うので、頭装備失礼します。じゃあまずこちらのしゃぶしゃぶ用のおだし、こちらをぬくめつつ、吹き寄せ。じゃあまずクエ新庄。
で冷めちゃってるのがすごくもったいないですけど、めちゃくちゃうまい。やっぱ湯治揚げうまいっすよね。やっぱ最初の印象としては湯葉のパリッパリの衣で、その衣が口の唾液を吸ってだんだんと戻ってきて、湯葉のシコシコ食感に変わっていくこの流れが楽しいですよね、湯治揚げはね。で、中のクエ心状はふわっふわだし、使っているクエの部位的にも尾びれの付け根の筋の強いところなんかも加えてるので、それをミキサーではなくて叩いてる、もしくは当たっているっていうのもあって、ちょっと残ってるんですよね、繊維が。それがモキュッモキュッと口の中で当たるのがすごい美味しい。んで、さすがクエ。これだけすり身になってもう揚げてもあるのにちゃんとクエの香りがする。やっぱクエって味も香りもすっごいっすよね。一級品。じゃあ続きまして赤旗の道明寺揚げ。めっちゃうまい。幽庵って名前がついてなんか仰々しい感じしてますけど、言うなれば普通の唐揚げですよね。赤旗の唐揚げ。醤油がしっかりと効いたやつ。今の赤旗一切れで多分日本酒おちょこ3杯分ぐらいだから1合ぐらい飲めるんじゃないかな。そのぐらいしっかりした味ついてますね。で、赤旗自体の身質が加熱してもパサパサになりにくくて、で、きめ細かい白身じゃないですか、根魚特有の。道明寺粉って本当にカリッカリの食感結構強めなので、なんか赤旗の持ち味がなんかちょっと薄れるかなという感じで今回皮目だけにつけました。それが功を奏しました。うまい。なんて言うんだろうな、全部につけちゃうとすごくスラッとした女性とデートっていう時に、デートの待ち合わせ場所に行ったら彼女がピカチュウの着ぐるみ着てたみたいな、あなたの持ち味はそこじゃねえみたいな、なんかそんな感じになるかなと思って、結果めちゃくちゃ美味しく出来上がりました。で、幽庵焼きとか幽庵揚げって漬け地の中に柑橘入ってますけど、やっぱ加熱すると結構柑橘の香り飛ぶので、なんか食べる直前にこう絞っていただいたり、口の中に余韻が残っている状態でキュッと吸ってもらったり、ちょっと柑橘がね入ってくると美味しいですよね。で、タチウオのくるみ味噌巻き。いや、これはうまいわ。なんていうか、タチウオが上に来るというより、この甘じょっぱいくるみ味噌が上に来て、なんかほんとおやつみたいな。今回これだけタチウオがあるので、油物のね、タチウオに関してはね、そこまでタチウオしなくていいかなと思って、くるみ味噌にしてみました。にしてもさすがタチウオですね。加熱しても全然身がパサつかず、ほんとしっとりですよね、食感がね。竹々しい見た目からは想像できないくらいお上品でしっとり。それはタチウオ料理の筆頭になるのが塩焼きっていうのも納得ですもんね。美味しい。で、一応今撮影日としては9月29日なんですけど、もうそろそろというか動画が上がる頃には最盛期なのかな。きっとね、釣り人の皆さんもね、タチウオ釣りだってテンション上がってるでしょうね。僕はしたことないんですけど。お芋ホックホク。バターナッツかぼちゃねっとり甘っ。今年からスーパーで見かけるようになりましたけど、このバターナッツかぼちゃほんと美味しいですよね。普通のかぼちゃと違って柔らかいので加熱時間も短く済むし、甘いし皮も柔らかいんでカットしやすい。そして見た目が可愛い。お見かけの際はぜひ。で、かごそうめん。顎がお強い方はぜひ。結構しょっぱくてバーとかでたまに出てくるパスタの揚げたやつ、あんな感じです。あれのもうちょっとしょっぱいバージョンみたいな。で、こういった盛り付けのあしらいについて皆さんと共有。昔僕もみじとかは買ってたんですよ。それを冷凍庫で保管とかしてたんですけど、どうしても冷凍庫の場所取っちゃうし、なんかちょっと不便だなと思ってたんですけど、今年から導入し始めた増加の夏の青いもみじと赤いもみじと、あと桜と、あとすすきも買ったし、これが稲穂。もう増加だったら1回買っちゃえばもう基本永久に使えるので便利かなと思って購入したんですけど、めちゃくちゃ使い勝手いいですね。なんか家でこういったあしらいを使ってみたいなって方のご参考になれば。じゃあこちらもぬくもったので、しゃぶしゃぶなので沸騰させずに80度とか90度とかそのくらい
で時間のかかるしいたけはもう浮かべといて、はい、でっかいタチウオから。いや、このサイズ感は夢あるでしょ。ふわふわ、うま。タチウオ薄くスライスせんでいいかも。身自体がね、そんなにこう口の中でごわつくようなそんなお魚でもないので、1本そのまんまでもめちゃくちゃ美味しい。食感最高で、この中クエの頭とか入ってるので、タチウオからクエの香りがする。ちょっと脳がバグる。タチウオ1尾買ってきて、これやっちゃうと、身2枚で終わるので、しゃぶしゃぶ即終了になっちゃいますけど、でもタチウオがいっぱい手に入ったよっていう時は、ぜひこれやってみてほしいですね。満足感がすごい。やば、全然半生やった。食べかけで失礼。で、今半生だったから思ったんですけど、当然のことながらお刺身としてもうまい。今回はね、結構皮広めに取ってあるので、幅を広くしてね。だからお刺身としては、今回のは口に皮が当たっちゃうと思うんですけど、っていうか残っちゃうと思うんですけど、お刺身としてもめちゃくちゃ美味しいです。ありがとうございます。しゃぶしゃぶ完了。いや、うまいわ。じゃあ次は薬味と一緒に、しゃぶしゃぶ終えたら、ヘベス。人参もさっとだけしゃぶって、みょうがのっけて、はい、まとめて、第一印象ヘベスの清涼感、その後感じるみょうがと人参の食感、去り際タチウオ、結論うまい。でこの一瞬でタチウオ1匹分が終わりますね。ほんとあっという間。ぜひ見ていただきたい、このタチウオのこのポワポワ加減を。思いっきり骨入ってましたけど、はい、タチウオ完食。じゃあ妻はこちらに開けつつ、とりあえず完売。じゃあ続いてが普通にカットしたタチウオ。もう多分これ綿みたいにふわっと消えるんじゃないかな。マジで一瞬。もうほんとすぐいなくなっちゃうので、さっきの一本タチウオを味わった後だと物寂しい。だからなんかちょっと物足りなくなってきますね。本来はこれがね普通なんですけど、このふわふわの密室を楽しむ感じね。でもさっきのを味わっちゃうとな。はい、なのでいけ。はい、みょうがもわさっと。いや、もう超うめえ。もうしゃぶしゃぶは1枚では満足できない体になっちゃった。それでは今回のメイン、ようやくお出まし、クエさん。優勝。なんだろう、タチウオさん、ほんとごめんなさいなんだけど、タチウオもむちゃくちゃ美味しいんですけど、僕の好みってなったらやっぱクエは団地ですね。うんめえ。やっぱね、クエはね、皮がうまい。皮のこのゼラチン感といい、この皮面の油なのかな、そこからクエの香りがパッと開くんですよね。で、ちょっと半レアでしゃぶれば、クエの持っているこのプリップリ感が残るし、わりかししっかりとしゃぶしゃぶすれば、今度はふわっふわになるし、何より、こんだけ香りの強いしゃぶしゃぶの中に入ってても、身からもちゃんと香りがね、主張してくれて、味が出る。こんだけ強いお出汁の中にいても全然クエですって言いますもんね。すいません、ちょっとクエと二人っきりになりたいので、はい、食没。すみません、しゃぶしゃぶしてる間、しゃぶしゃぶ用に持ってきてたポン酢で、ちょっとお刺身食べてたんですけど、もうタチウオはもう問題なく美味しくて、で、クエはさすがに皮はね、お刺身ではさすがに噛み切れないんですけど、硬くて。皮をちょっと避けて、お行儀はめちゃくちゃ悪いんですけど、この身のとこだけを
ちょっとかじるとめちゃくちゃ美味しいんですけど、食べ方最低ですけどね。そう、お刺身も作ればよかった。うめえ。ちょっとこっからはポン酢でいきます。もう正直ポン酢の必要もないくらいね、お出汁は塩分しっかりしてるんですけど、どんなに美味しいものでも飽きはきますからね。でもやっぱ改めてタチウオうめえ。もう全部うまい。最後に赤旗。もう今回の3つの中で一番分厚くカットしましたからね。きっとお口ハッピーなはず。うめえ。またクエとは違うこの赤旗のね、華やかな香りね。やっぱ根魚はうまいわ。しいたけ熱っ。じゃあまたちょっと早送り。でここで忘れていたお野菜の登場。水菜はもう先に入れちゃって、でこちらが薬味ゾーン。じゃあしゃぶしゃぶからので水菜もたっぷりと取って、で薬味も添えて、これで完成版。ここまでが長え。最高。でも残りもわずかとなってまいりましたので、そろそろラストスパートと参りましょうか。じゃあラストスパート。ごちそうさまでした。いやー、うまかったね。今回僕は特に何もしてないんですけど、もうこの豊かなね、海のね、恵みがいただける日本でよかったなと思いますわ。で、正直今回のね、メインとなったクエさんなんですけど、大きさとしても42センチで、持って帰るかどうか結構迷ったんですよね。ただ、釣り上げた場所が結構な人気の釣り場スポットで、どうせ僕が持って帰らなくても誰かが持って帰るやろうなと思って、今回ね、こうしていただきましたけど、いや、釣りを覚えてよかった。っていうところかな。ではまた次の動画でお会いしましょう。では、バイバイ。